あ、音来た。音来た。音来たかな。はい、皆さんこんばんは。こんばんは。わこつ、音来た。ヘッドヘッドだったわ。結局ね、昨日の何時ぐらいだろう。朝6時ぐらいに家に着いたのかな。7時ぐらいかな。ずーっと作業やってて。で、もう握力が手が握れないぐらいまでなってたんだけど、ようやく回復しましたね。爆睡でした。久々徹夜やった。これ今日撮影じゃなくて、昨日撮影で、でロープトップロープボルタリングっつって、ロープをつけて、で崖を登るっていうやつをやって、でそれを4時間ぐらいやってたのかな。ロープクライミングやっててずっと。で今度はそのインターネット番組の打ち合わせで、で、テスト配信をやるっていうことで、突貫で台本書いて、で、ワドズブートキャンプっていうのやったの。あれはもう本当に5分ぐらいで書いた台本で。で、番組やってみて。で、まあまあ、いろいろあって。その後は、まあ、機材の勉強。今後何が必要なのかっていうことで、機材のミーティングをしてもらって、コンサルしてもらって、みたいな。すげえいい人なんだよ、あそこの人。いや、こんな人いるんだなっていう、世の中には。すごいいい人だよ。めちゃくちゃ何でもかんでも教えてくれてるもん。で、あとは40万するマイクのテストもやったかな。なんだろう。音響の話で、この機材もテストしたいっていう。まあ、いろいろやってたね。いろいろやってた。疲れた。もう目うまこんなに、なんだろう、バッタバタでいろいろ動いたの久しぶりだね。楽しかった。笑いありがとう。わっちのことわっちしてるのは誰だい。ふは君だったのかい。なんだこれ40万。それも配信の不思議っちゃ不思議なんだけど、正直言うと俺がモニターで聞いてる音より悪かった。みんなに聞こえてた音っていうのは、俺が体感10倍だとしたら、みんなの中には3倍ぐらいしか伝わってなくて、結局ね、配信で音が劣化しちゃってたの。だから、俺としてはものすごい体感で音を聞いてるんだけど、みんなの放送に届いてる音は、みんないいって言ってくれてたけど、確かにいいんだけど、俺が体感してる音ではなかった。俺はもうほんと映画館みたいな音を聞いてたから、あそこで。だそれはその接続の問題だったり、配信ってどういうものなのかっていう問題なんだけど、そこも朝までがっつりミーティングしてて、俺はもうズバ抜けていい音を聞いたよ。でもみんなに届いた音っていうのはそこまでいいよ、なんつうんだろう、普段の俺のこのマイクよりも断然いい音なんだけど、それでも何て言うのかな、ズバ抜けていい音ではなかったかな。それはね、ビットレートが限界ビットレートの問題があって、ビットレートで劣化しちゃうんだよね、結局。だから、マキルのリアクションが正しかったかな。
そんなにいいかなみたいな。ああいうのはね、正直ね、耳持ってる人とかに、言ってもらいたいんだよね。聞き耳持ってる人っているんだよ、やっぱり。いやいやいや、疲れた。YouTube ライブだと多分もっといい音になるのかなとは思ったけどね。難しいよね。フワちゃんイベントはよくできた内容ですが、よくできた内容です。なんだこれ。謎アイテムだね。しかも無料アイテムなんだ。最高にいらないアイテム、ありがとう。ただ放送が邪魔なだけだ。いやー、いろいろ試してみたりはしてるものの、なかなかね、こう、なかなか、あれですよ。難しいですよ。まあ、みんなの音がよく聞こえてはいるとは思うけど、その、俺が聞いてる音とのギャップ、思うけど、難しいんだよ。その、モニターの返しとか、モニタリングっていう概念とか、いろいろね、機材のことってね、難しいの。大変なのよ。そういう、簡単に言うと、あそこの人たちは、映画の先生、俺の。今はその映画をやってるわけじゃないんだけど、もともと映画の班の人たちの、もう超有名な映画の先生とかが先輩だったり師匠だったり同業だったりするの。で、あの人は映像クリエイター、簡単に言うと。1本3000万とかで、5分の動画作るような人。引くだろ。あのね、そういう世界の人。業界の、ちゃんとした本物のクリエイター。で、たまたまなんだけど、たまたま放送が好きで、とある配信者さんが好きで、ご縁があって紹介していただいて、あ、和道君知ってるよってなって。で、俺のことが好きだったわけじゃないの、その先生っていうのは。とある配信者の、もうあの人はロックだっつって、リスナーでも、ロム線のリスナーでもあって、そんな感じだね。あ、もうプロ中のプロだね。っていうか、実は結構ね、プロもう4人ぐらいリスナーさんで会ってるんだけど、結構すごい人ばっかりだね。あ、こういう人潜ってるんだなって思うよ。はい、ワドツー、お茶バカありがとう。そう。えぐい。
今だぜ、おはよう。あ、延長チケットになるんだ。あ、じゃんじゃんちょうだい。じゃんじゃんちょうだい。ごめんね、ちょっとあ、八作さんいらっしゃい。ちょっと今日報つけてるからもうちょい待っててね。雑談ちゃんと集中するから。昨日寝てた分のやつやらないといけないからさ。日報で家計簿みたいな、確定申告用のいくら売り上げたとか、あとは俺がなんつうのこの日のコラボのスケジュールとか全部1ヶ月の表を作ってるの。スケジュール確認と、あとフォロワーの増減と、収入だね。だから俺よく把握してんのよ。1ヶ月で赤字だとか黒字だとかよく言ってるでしょ。いくら稼いでんのかとか全部書いてんの、簡単に言ったら。要はこういう配信やってこの時間何時間やったらいくら稼げてるとか、だから時間帯でも把握できてんだ。キツネ枠やるといくら売り上げるとか、そういうやつだね。 LINE？ あれ今 LINE 来たよな。そんな感じでございますね。まあきつくはないよ別に。数字入力するだけと分析するだけだから。時間帯は俺は朝方、どれさん終わりぐらいだね。朝4時から朝7時ぐらいの、普通に働いてる人の層がお小遣いくれる。で、夜中の2時からこの時間帯っていうのは本当にアイテム上がらない。要はニート勢でしょ。この時間は俺はもうサービスだと思って割り切ってやってるけどね。はい、こんばんは、メトロさん。こんばんは。でも嬉しいことにさ、私は花火投げないっていう人も投げてくれるようになって、ようやくその配信者っていうのをさ、きついっていうのを分かってくれてるリスナーとかもいて、1ヶ月に1回投げてくれる人とかもすごい増えてきてるの最近。私は無課金だからって言って絶対投げないって言ってて、でも経費かかるんだなとか、本当に大変なんだなっていうのが伝わってるみたいだね。だったら少しでもね、給料日とかに1000円分ぐらい還元するよって言って支えてくれてる。だって本当はさ、閲覧数から考えて30分に1人がバーガー1個投げてくれたら俺月収100万超えるんだもん。いや嬉しいよ、やっぱり伝わるもんなんだなと思って。たださ、心ない人からしたらさ、ここに座って喋ってるだけかもしれないけど、その普通の人はできないことなの、30分喋るだけっていうのも。みんなの耳のお供をするっていうことも、ものすごく大変なことなのね。ましてやその映画を作ったりとか企画を作ったりとか、その撮影機材とかもそうだけど、ものすごくそのお金をかけてやってる部分なのよ。でそこが面白いかどうかにつながるかっていうの。例えばさ、例えばなんだけど、俺大体平均閲覧100人いるのね。今見せてあげる。例えばこれ見ててね。30分に1回100人見てるのしよう。100人かけるバーガー1個5円入るの。そうすると
500円でしょ。100人が500円かける、俺1日平均8時間放送するから、16ね、これ30分だから16、8000円でしょ。でかける30日、24万で、これプラス花火とか入れていったら全然余裕で成り立つよ。ワドさんが他の枠でバーガー投げてるのを見て真似してます。 ありがとうございます、助かります。一人一個だよ、俺が言ってる計算は。一人一個。でもそんなの成り立たないんだよ。ただ見の人がすごい多い。じゃあ日報つけ終わったかな。生ポは嫌だかな。生ポになったことあるけど嫌だかな。戻りたくないね。そうそう、一部の人が投げてくれてなんとか生活が成り立ってるっていう感じだね。オルフレンバーガーありがとう。はい、こんばんは。いらっしゃい。あ、ストロベリーチョコありがとう。そうそう、やっぱチップ置いてくれる人ね、ありがたいよね。そのお金かかってんだろうとか、これでうまいもん食えよって、これで弁当でも食べろやとか、缶コーヒー飲んでくれなとか言ってくれるとありがたい。気持ちがね、限りなくその理想に近い枠ってあるのかな。ないね、ない。ゆうこちゃんはどつありがとう。いや、これはもう心の問題だから。ありがとう、マキロンさん、本日一発目花火ありがとう。ありがとうございます。ありがとう、サンキューです。そうそう、まあね、なるようになるしかないよな、もう。まあ、正直言うと、だから映画の資金、そのここに表示させてたじゃん、映画資金あと何円って、あれをね、外せ外せって言われて、外してからね、全くダメになったね。全くダメになった。やっぱ書いておかないとダメなんだよね。しょうがない。だから先月ね、花火くれっていうの、言葉では言わなくなったけど、あのアイテムくださいっていうのは言うのはやめたけど、売り上げがもうほんとひどくなったね。ありがとう、チャヨティ。ありがとう。スキルはね、どんどん上がってきてるけど。難しいよ。まあマイペースにね、みんなでやってこう。
ゆっくりやってこうぜ。そうだね、ワドさんの面白さに気づいた。ああ嬉しいね、嬉しいね、嬉しいよ。まあ俺のところはね、結構ね、その配信者配信者してないからね、どっちが勝つのかはわからないかな。まあ軍曹がかなり有利だとは思うよ。両方とも手合わせしてきて、両方とも俺より強いけど、あの軍曹若さとバネと喧嘩慣れとって身長が高いのとっていろいろな条件があるから、うん、でも光くんに勝ってもらいたいっていうのが正直な感じ。軍曹好きなの俺、軍曹とも仲いいし、だけどなんか光くんに勝ってもらいたいかな今は。今は勝ってもらいたいぜ全然。ちなみに私も光くんに勝ってほしい。どっちが憎いとか言うわけじゃないんだよね、これは。みゆきちゃんはどっち？二人とやってるやってる。だからまあ、勝つ確率で言ったら、5.5 か6ぐらいの割合で、俺は勝軍曹の方が圧倒的有利だと思ってるけど、光くんに、こう、復活してもらいたいっていう気持ちがあって。あ、ツイキャスの人ぜひお茶バケ50、お茶バケ100お願いします。今多分光くん苦しいだろうから、なんか光くんは負けられない戦いだと思うんだよね。俺もそうだけど、やっぱり負けのイメージがつくとやっぱり人気が離れるっていうのよく分かってるから、光くんには勝ってもらいたいかな。もちろん俺もね、俺自身も今回負けられないし、あ、でも人のことより自分のことだよな。光くんがどうこうじゃなくて、
今回人のこと言ってる余裕なんかないよ。本当はダメなんだよ、あのどっちが勝つとかどっちが勝ってほしいとか肩入れするのは。そうね、ありがとう、頑張るよ。お茶爆ありがとう、ゆうこさんからお茶爆100いただきました。ゆうこさんありがとうございます。ゆうこちゃんありがとう、あざす、ありがとう。もちろんもちろん全力尽くすよ、限界突破しますよ、限界突破。そう、リスナーさん、応援してくれたリスナーさんにね、いい思いしてもらわないと、応援しててよかったわって、うん、本当にそうね。サポーター登録ありがとうございます、楽しみだね。すっごい鍛えてるよ。頑張ろう。こんばんは、サチさん。お茶爆10ありがとう。コンティニューポイントたくさんあるからお茶爆がありがたいですね。マジックポイント皆さんで上げていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。あ、まあまあ走ってるからね、うん、お腹もだいぶ引っ込んだし、まだまだこっから追い上げていかないと。腹はね今これくらい痩せたかな、うん、お腹乗っかってたのがなくなったから、あとはこのぷよぷよを絞っていく作業だね。こいつをそぎ落としていく。小デブぐらいじゃん今。だらしない体の小デブぐらい、大デブから。そう、乗っかってた腹はなくなったね。まあ腹筋割れるぐらいにはやっていきたいと思う。白玉さんありがとう、バーガーサンキュー、ありがとうございます。皆さん(笑)これでもね、普通の人が見たら「お前腹出てるじゃねえかよ」って、横っ腹なんだよって言われちゃうけど、それでも結構ね、あのうちのリスナーさんだったらだいぶ痩せたと思うんじゃない。ストイックではないよ、全然全然だよ、ダメダメ、全然ストイックじゃない。配信つけてないと走れないから、俺は見えっ張りだから。そんなのダメだよ。でももう本当にこれで格闘技とスポーツは最後にしようと思ってるね、うん、マイクの放送楽しかった、部屋も良い部屋、あーすごいよ、あの人はすごいよ本当に、あのもう成功してる人、映像の人ね、映像の人
俺の先生よ。もう手取り足取り全部教えてくれてる。そのプロとしてどうやってやっていくっていう、あの人はもうプロだから、映像の、映像のプロの人、リスナーさんで4人ぐらいいるんだけど、技術的なことを教えてくれてる先生は2人いるのね。2人いるの。そう、プロとしてやってて教えてくれてる。だけどがっつりもう本当に手取り足取り教えてくれてるのはあの人だね。あの人はすごいよ。5分とか3分の動画で数千万撮る人だからあの超うまくいってる人だよ。クリエイターさん、クリエイターっていうか、まあアーティストだね、あの人は。すごい人。一回制作物見せてもらったことがあるんだけど、なんだこれっていうレベルだよ。なんじゃこれやっていう。もともとその映画のこともずっと監督から教わって助監をやってたりとか、いろんなキャリアがあるんだけど、そう、映像のクリエイターの方で今お仕事をされてる人だね。でもいろんなことをね教えてくれるの、いろんなこと、その映像だけじゃなくて、哲学的なことだったりとか、その映像とは何なのかっていう根本、アートとは何なのかっていうこと、あとはその言語とは何なのかとか、例えばその色が持つ意味合いとかってよくわかんないでしょ、みんなの中では。色そのものにも意味があるとか、その芸術とはそもそも何なのかっていう、スキルと感性の違いとか、いろんなことを教えてくれる。でその商業ベース、コマーシャルアートっていうものとか、普通のアート何が違うのかって。だから和道、一番最初に言われたのは、和道さんは監督になりたいんですか、それともカメラマンになりたいんですかって、はっきり言いますねって。和道さんに残された時間は、カメラマンの技術を習得してる時間は今はないですと。要は人生がもう限られてるから、カメラマンになるのか制作者になるのか、監督、要はアーティストになるのか、今腹くくんないとダメだって言って、どっちかに絞ってくださいっつって、で俺が答えたのは両方とも教えてくださいって。話聞いてないでしょ。カメラの技術を習得する方になるのか、作品を作れる方になるのか、選べって言われて、両方お願いしますって言って、ああこういう人なんだってなった。じゃあカメラからやりましょうって言って、そこ乗っかってくれる人だから。配信が好きなのよその人は。ぶっ飛んでるっつうかさ、もう理屈が通用しないのよく分かってるから、配信者に。そうそうそう。もうダメだこれやってなってる。で和道さん台本書きましょうっつって、一番最初に台本の書き方分かりますかって言って、分からないので、分からないなりに作りますって言って、またダメだこれやってなって、分かりましたっつって、じゃあ興味のあることを教えてくださいっつって、いい写真撮れるようになりたいですって言ったら、分かりました、じゃあ写真やりましょうっつって。要はさ、ちゃんと現場でプロのスキームをもう完全に持ってる人だから、そのもう本当に AD から教わることとかも全部教えてくれるんだけど、俺の能力がポンコツだっていうのも把握してくれてるから、あこの人あれだって、とにかくやらせた方が早いやっていう、そう、言葉じゃダメなんだこの人っていう。そうそうそう、だからもう全部教えてくれるの、もう患者だよ患者。そう、でもその人自身もその発達障害に理解のある人だから、そう、何歳の方なんですか、ちょっとね年齢とかはね言えないですね。言える範囲っていうのがあってさ、やっぱりそのご迷惑がかかっちゃうじゃない、配信で特定されるようなこと、だからある程度のそのぼやっとした部分しか言えないけど、許可をと、その人が配信者だったら俺何言ってもいいと思うんだけど、配信者ではないからその人は、ごめんね、その辺はちょっと控えさせていただきます。ものすごくいい人だよ。ね、赤が危険だとかいうことのすごい発展したバージョンっていう感じかな。
そう、赤が危険とか普通の人でも知ってるじゃん。あの、例えばオレンジ系の色っていうのは安心って意味なのね。だからあの黄色とかオレンジ、飲食店は黄色とかオレンジをイメージカラーにするの。逆にブルーとかは絶対使わない。ブルーっていうのはあの腐ってるとか紫とかそういう意味合いが強いから店のイメージがダメなの。だからオレンジ色とか黄色で新鮮ですよ、安心ですよってやったりとか。で赤っていうのはその危険色だからその目立つ色とか。たくみさんありがとう。あだつアルファ7は買って出会ってからまだ2ヶ月ぐらいだよその人は。あ、時間はないね。時間はないね。時間は無限にあるんだけど、あの人生っていう風に考えたらできることは1個2個っていう。で俺がなんで今映画にトライしてるのかって言ったら、40歳からは絶対にやらないっていう風に先輩に教えてもらったから。もう一人の方の映像の先生に、あの30代までのにトライしたこと以外はもうその後の人生で新しいことをトライする人はいないっていう。だからもし本当に和道さんが映画を作りたい人なのであれば、今もう30代でトライしとくべきで、30代で参加してたらあの40代50代はお釣りで、人生のお釣りで仕事をするようになるからっていう。今トライしなかったらもう一生やらないでしょうって言われて、あ、じゃあ下手でもいいから今やろうっていうふうに思った。紫は複雑すぎる。日本人はね、あの色すごいからね、色の感性独特だからね。で今日はあのシルバーの打ち合わせするね。人生何歳からでも遅くないっていうのはまあ本当なんだけど、それは実は慰めの言葉でもあって、現実世界で例えば40歳から何かを始めますとか、50歳から新しいことを始めてそれで一流になったっていう人ってほとんどいないんだよね。だから多くの人はやっぱり30歳までに経験してきたことの中を発展させていく作業だから、だから俺は配信とか映像とか動画作りとかやっていくだろうけど、映画作りっていうものにトライ30代にしなかったら多分一生作らないだろうなと思って、そういう感じかな。でもやっぱり映像の世界の話をするとね、やっぱりね、北野武監督っていう言葉が必ず出るんだよ。本来映画の人じゃないのに、あの北野武さんが本当に映画の才能にあふれてるっていうのはよくわかる。あのね、もう異端中の異端なんだよね。要は映像のことをもともとやってなかったのに、あのいきなり映画の神様に愛されてしまったっていう北野監督っていう、それはさ、日本の映画が今クソになってるっていうのはさ、みんな手に取るようにわかるわけじゃん。だけどその世界で通用する映画監督が日本にいるっていうの、もうほんとたけしさんぐらいだと思うんだよね。それはさ、たけしさんの映画見たらわかるでしょ、やっぱりみんなも絶対名前が出る。で映画ってすごく、なんて言えばいいのかな、みんなが想像してるものとちょっと違うのね。現場に入ってくると分かるんだけど、技術アート、アートではない部分があるの。技術の部分っていうのがあるので、その職人さんって呼ばれてる人たちと手を組みながらアートをやらないといけないっていう、総合芸術に近い形なのね。でたけしさんっていうのはその映画のセオリーみたいなものを一切知らなかった人なわけじゃん、正直言うと。だからはっきり言って画角が変だったりとか、あのイマジナリーラインって呼ばれてるものを無視したりしてるのよ、かなり。だから一作目の映画とかは相当揉めたらしいの。要は職人さんにこういう風にカメラワークしてくれって言ったら、カメラマンからすると今まで教わってきたことを否定されてるような気分になるわけよ。20年30年ずっと教わってきた綺麗な映像、それをやるっていうことの拒否感っていうのはものすごかったらしいの。だから一作目はもうスタッフ言うこと聞かなくて、もう大変だったらしいのよ。いや、こんなの違いますよっていう、そのズレっていうのが。だけど
完成してみて初めて分かるわけじゃん、すごいっていうのは。あ、その教わってきたことじゃないことでもこういう表現ができる。だから今ではどうなってるかっていうと、もうたけしさんのところでたけしさんから映画の話が来るのをずっと待ってるスタッフっているんだよね。北野組って呼ばれてるメンバーなんだけど、もう超一流のカメラマンとかアーティストとか、なるべく人生で何かにトライするんなら早い段階でトライしないと俺はダメだと思う。たけしさんも最初の映画30代後半とかでしょ。でも漫才で天下取って、テレビで天下取って、でさらに映画でも天下取ったってものすごい才能だよね。たけしさん30代後半じゃなかったっけな。その男凶暴につきだよね。ちょっと待って調べてみようか。監督の経歴、多分30代後半だったと思ったけど、誰か知ってる人いる？映画について監督としての経歴。1989年だね。この男凶暴につき、これ何歳の時だろう。今いくつ？今1989年だから11足して30年前か。30年前だよな。30年前だから、あ、42歳だ。だから監督としてのキャリア遅いんだ、かなり。42歳だ。たけしさんがハリウッド映画に出た時、トラブル続きで絶対映画としてまとまらないと思ってたのに、あいつら本当に映画としてでっち上げちゃったって言ったのがこう印象に残ってる。あー、72歳だから40年前、え、30年前だから42歳でデビューしてるんだ。でも多分公開時が、制作時じゃなくて公開時が42歳だから、多分2年ぐらいかけてるはずだから、多分39とかだと思う、作り始めたけど。菊次郎の夏見てない。あのね、ちなみにね、花火と、俺が超おすすめしてるのはキッズリターンと花火だね。あれはもう化け物、特にキッズリターンは半端じゃなく面白い。見た？チャム。キッズリターン。震えるよ、あれ。もうね、天才。菊次郎の夏見てないんだよね。めちゃくちゃすごいよ。特に最後のセリフがもう超かっこいい。俺はアウトレイジとか、ああいう路線、ブラザーとか、ああいう路線嫌いなんだけど、キッズリターンいいよね。キッズリターンめちゃめちゃいい。あの辺は瞑想期だからね。キッズリターン最高だよね。うん。超脂が乗ってるよ。あと俺は花火が、キッズリターン花火の2つはもう完成形だと思う。あ、そうなんだ、で、たけしさんの撮り方ってなんで絵が独特なのかっていうと、普通はこのセリフをこの立ち位置でこういう風に顔が一番綺麗に見えるところから撮るってやるのよ、スタッフと打ち合わせて。ここにバミってバッテンつけて、ここにスタンドインして、この身長差で、で、こういう風に向き合うから、こういうカメラでって、本当に計算しながら作るの。距離、カメラの焦点距離測って、露出決めてとか、照明こう当ててとか。でも、たけしさんってどういう人かっていうと、演技が下手だったら、普通の監督は演技何回もテイク取り直すの。こうやってやってください、こうやってやってください、こうやってやってください。で、自分の頭の中にある絵を作るのね。これが本来の映画の作り方。
たけしさんどういう感じかっていうと、役者が演技下手だなってなった時あるな、うん違う絵だなって、そういう時にカメラに後ろに回れって指示するの。スタッフをぐるって回転させるので、後ろからセリフ言わせるの。要は背を向けてるの。そういうシーンいっぱいあるのよ。でこれって映画の常識からするとセリフ喋ってんのに正面から撮らないで背を向けて喋らせるのよ。つまりたけしさんってダメなやつにはその演技下手だなと思ったらもう常識外なんだよ。カメラ後ろに回って背向けさせようって、そうしたら顔バレないから演技下手でもいいじゃんっていう、めちゃくちゃな撮り方なのよ。そうだからカメラマンとかハッってなるわけ。その技術者さん照明とか顔がよく作るための照明を20年30年ずっとやらされてるのに、なんで後ろ向かせるんですかっていうのに揉めるわけよ。うん。スミルクさんバーガーありがとう。そうそうそう、そういうものがある。でもそれでも成立しちゃってるんだよね。背を向けて喋るなんて本当に考えられないんだよ。絵作りそれでいいんかいっていう。そうそうそう、でもそれでもそのストーリーっていう軸がしっかりしてるから伝えたいこととか成立しちゃってるんだよね。うん、そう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 、要は言うこと、人は言うこと聞かないと、こっち側でコントロールしようっていう発想なんだよね。そう、技術云々の話じゃないの。もうで、しかも本番にいきなりカンペを渡されるっていう技法なの。練習っていう本読みっていうスケジュールがすっ飛ばされてんの。台本渡されないの。台本とかプロットとかはスタッフが持ってるんだけど、たけしさんの頭の中にあるんだけど、それを助監督にたけしさんがセリフをサラサラサラってこんな紙に書いて、本番1時間前とかに役者に渡してってこうやって配るの、たけしさんが。はい、この人にあれ、この人あれって。でこれ北高さんから聞いたんだけど、嘘の長尺とかやらされんの。もう現場も笑いなので、北高さんに聞いたんだけど、ずーっとその嘘のセリフを覚えさせられて、絶対覚えられないの、本人も分かってるんだけど、プルプル震えながら、やっとセリフがついたついたっつって北高さんずーっと読むんだけど、本番泣き出すんだって、できませんって言って、たけしさんすいません、できませんっつって、そうね、嘘だよっつってみんなで笑い取ったりして、そんなセリフねえよバカ野郎とか言って、うん、あーチョコありがとう。そうそうそう、だから映画で遊んでるんだよね、完全にたけしさんは。仕事としてやってるんじゃないね。オフィス北野の映画ってものすごくて、たけしさんがテレビで稼いだ数十億をオフィス北野のお金で作るって、あれインディーズ映画みたいなもんなのよ。自分がスポンサーなの。映画の主導権を完全に握ってんの。普通は制作者委員会っていうのを立てて、東芝なのなんだのってこういろんなことを、はい、会社が入るから、タブーっていうのが出てくるのね。ハリウッドでも同じ構造なんだけど、だから飲み物はどこどこのメーカー使わないといけないとか、それを捨てたりできないの、缶を捨てるシーンとかできないとか、いろんな制約がかかるんだけど、オフィス来たのはたけしさんがテレビで大儲けした金をそのままぶっ込んでるから。でしかもたけしさんのすごいとこはそれを上回る、要は趣味でやるっつって遊びでやるんだって言ったので、お金儲けちゃうっていうね、さらにあらっつって、かっこいいよね。お茶バカありがとう。あ、本当に天才なんでしょう。だからスミルクさんたくさんチョコありがとう。何が面白いかっていうと、その今その教えてくれてる先生から映画の、有名な映画の意味とかを教えてくれるの。その例えばハンニバルレクターっていう、そのハンニバルっていう映画があって、あれは何をテーマにしてるのかっていう裏のテーマ、見えるビジュアルの部分じゃなくて監督自身が意図したこととかを完全に汲み取ってて、
あれはそのなんでその食べるのか、レクター博士がカニバリズムっていうものを書いてるかっていうと、汚いもの、要は犯罪者であったり汚いものを食うことによって芸術に昇華させる意味を持たせてるんだっていう、そのメタファーとかがあったりとか、あとお前ら牛とか豚とかを食ってるのに人間を食ったら怖いって思うだろって、お前らが狂ってるんじゃないのっていう裏のテーマがあるの。だからハンニバルって映像を見たらさ、みんなさ、レクター博士すごい怖いとか気持ち悪いとか人が人を食うなんてっていうのを絶対突きつけられるわけじゃん。でもあの監督たちが、制作チームが何を言ってるのかっていうと、お前ら肉食う時に豚の気持ち考えるのかよとか牛の気持ち考えるのかよっていうのを含めてやってるの、あれを。だからそれは面白いよね、やっぱり。だからその正義だよね、その人間の倫理観とかをどんどん打ち壊していくような作風っていうのをずっとトライしてるとか。でドラマ版のハンニバルだと、それをその芸術に昇華するっていう、より汚く、その殺される側、食べられる側をより汚くえぐく描いて、で食事のシーンになるとものすごく絵が綺麗になる。要はつまりどうしようもない人間、生粋の悪が初めてそこで美として昇華されるっていう表現をやってるっていう。あのなんだっけ、ドラマ版のハンニバルあれなんだって、キューブとかの監督だから、もうどこのフレームを切ってもポスターになるぐらい素晴らしい絵作りだから見た方がいいって言われた。ドラマ版ハンニバルはえぐいよって、あれは見た方がいいっすよって。どのまあ1と2の後半ぐらいまでその監督がやってたらしくて、美術スタッフ、要はカメラの絵作りだけのスタッフがいるの。こういう風にこういう絵を作るっていう。だからその人がすごくて、コーチングをずっと俺にしてくれてるの俺は分かってて、本人には言ってないんだけど、和道さんは何を表現したいのか、やりたいことは何ですか、やりたいことは何ですかってずっと問いかけてくれる。禅問答みたいに、和道さんは何を表現したいですかって、何をやりたいですかって、手からビーム出したいですとか、分かりました、じゃあ手から ビームが出る技術を教えますねって。笑わないの。手から炎を出したいとか。もう笑うじゃん、普通の人が言ったら。はお前真面目にやってんのっていう会話になるけど、それが一切ないの。その人は芸術の人だから。手からビーム出し方今から教えますとか、手から炎を出す表現っていうのはこういう技術でこうでこうで、ハリウッドではこう使われていて、で、こういう、ここに黒い点をつけてこうやってやると、ここのモーションを、モーションなんとかで、だからこの映像を見ておいてください、でこれをこういう風にやって取り込んだプログラムを描画なんとかでこういう風にやるとこういう火の出方がするんですよ、だからこれを今度教えますねとか。そう。でなぜ火を出したいのかとか聞かないの。 そんなの意味ないじゃんとか一切言わない。俺がその作りたいものにはその和道さんなりに意味があるって言って、その尊重してくれてる。ティーチングとコーチングは違う。ティーチングっていうのは上から全部教えるの。こうしなさい、ああしなさい、こうやるべきだって。コーチングっていうのは導く。本人がやりたいことを、本人がそれを達成できるまで手伝いをするっていうやり方の。そう、君は何がやりたいの？それをやるためにはどうしたらいいと思う？何が必要？よし、じゃあそれをやってみようっていうのがコーチング。そうじゃなくて走れ。とにかく走れ、走らないと勝てないっていうやり方がティーチング。ひたすらコーチングしてくれてる。
あ、皆さんお茶爆よろしくお願いします。ツイキャスの皆さん、お茶爆100、お茶爆50、お茶爆10、お茶、皆さんありったけのお茶をください。こんばんは、お疲れ、さとこちゃん、お疲れ。ありがとう、ボタンさん、お茶爆50、ありがとう、ありがとう、ありがとう、メトロさん、チョコありがとう、お茶爆みんなありがとう、サンキューです、うん、だからその映画っていうものが何なのかっていうのをもうずっと考えてるんだけど、撮りたいものがいっぱいある。本当にそうそう、非復讐なんてあんのかよこいつって思っちゃうでしょ。でも俺の中ではそれは整合性がある。ありがとう、ゆうこさん、お茶爆100、ありがとう、ありがとうございます、ありがとう。で、その人がね、よく言うのがね、その、本物のアーティストってどういうことか、コマーシャルアートに行っちゃう人がどういう人かっていうのを常に問いかける。本当の芸術っていうのは、何なのかっていう。難しいんだよ、そのアートって何なのかって。そう、本当に才能のある人はみんな精神病になったか自殺したっていうの。100人に1人の天才とか10年に1人の天才って呼ばれる同級生とかみんな死んだり、もう緊急入院、もう処置入院とかで、別に才能のなかった人たちがみんな電通とか博報堂に行ったんすよ。だからそのアートっていうのは昔からそうなんだけど、パトロンがいないと成立しないと。要は絵が好きで好きで好きで働けなくて毎日絵を描き続けて、それくらいの奇人変人で絵のことばっかり考えて頭がぶっ壊れて自殺するような人間が本当のアーティスト、うん、頑張ろう一緒に。でもその絵の良さっていうのは普通の人には理解できないんだっていう。複雑だよね。でも俺はね、なんかそれをね、のりこの話聞いてるとやっぱ理解できるんだよね。のりこを見てるから。のりこがそばにいるっていうことはすごく俺にとって幸福なことだよね。あとそのやっぱ先生から言われてんのは、のりこに絵コンテを描いてもらうべきだっていうのはずっと言ってる。いろんな人が言ってるんだけど、和道さんは絵が描けないから、のりこさんに手伝ってもらって絵コンテを描けるようになって2人で作るべきだっていう。そしたらものすごくいいものができるっていう。舞台演出とかをのりこさんの感性を使ってやると、その素晴らしいものができるから、もっとのりこさんの力を借りた方がいいっていうふうには言われ、アドバイスはもらってるけど、まあそれは俺とのりこの関係だから、うん、そのインスタレーションっていう技法をのりこはずっとやってたのね。インスタレーションって舞台でその表現するっていう、そ空間自体をアートに変えるっていう表現をずっとやってて、そう、俺は絵ひどいよ、俺の絵は何回か描いたけど、もう、もうひどいってよく言われるよ。だって絵が描けないから写真やってんだもん。絵が描けないから、アニメーションができないから、絵が描けないから俺は映画やってんの。本当はアニメーターとかになりたい、画家になりたい。だから俺はアーティストにすごく憧れる。絵を描ける人に対するリスペクトが半端じゃない。絵を描ける人は俺からすると神様だから。だからあと演技とは何なのかだよね。演技とは何なのか。もういろんな手法がある。ドキュメンタリー作家さんのカメラの仕込み方とかも教わったし、
そう、音があればどうにかなるとかさ、いろんなことを教わってる。はい、わたつ。あーでも昨日その人が言ってたな、あの配信者は完成形だって言ってた、撮影は苦戦してるよ、順調だった日なんか一日もないよ順調だった日なんか一日もないよ、本当に舐めてたよ、動画のノリで考えてたよ、こんなに大変だと思わなかったよ要は5分の映像にあの100人が100時間かけるような世界だよ。ほんとすげえよ、映画監督は。もちろん撮り方は人様々なんだろうけど、ものすごく ハードルが高い 大変だよ。一生懸命やってるよ。助監督探さないとな。いや今さ、ほら配信越しでしか覗けないわけじゃない、リスナーさんが。いやもうそばにいたらこいつアホなんじゃねえかっていう感じだよ、もう本当に気が気じゃない、狂うよこのまま行ったら、本当に発狂するよ。こんなバカげてるぐらい遠いものを使うって言っちゃったよね、久々に。なんかバカだなっていう、本当にバカだなって。まあでも自信があるのは多分あの配信者の中では一番俺が映像のこと分かってると思うよ。どの配信者よりも俺が多分一番カメラのこと、映像のことを理解してると思う、今は。自信はある、それくらいやってきてる、たった半年間だけど猛勉強してるよ。助監督の存在がよくわかんない。作品が濁るんじゃないかな。いや、作品が濁るとかいうレベルじゃない。あのね、だからそれは配信のノリなんだって、テーツ。あの、どんなに少なくても、20人で少なすぎるっていう世界の。インディーズで30人ぐらいスタッフが必要なの。もうだから助監督がいないと回らないの。だからみんなが言ってるのって撮影現場の話でしょ。もう現場に入ったら監督の仕事なんか終わってるんだって。意味がわかんないでしょ、テーツ。みんなのさ、監督のイメージってさ、はい、シーン1、なんとか、
行くよ、よーい、スタート。はい、オッケー。はい、オッケー。モニターみんな集まって、っつって。チェック入るよ、っつって。はい、オッケー。いいシーンだね。みたいなノリじゃん。あれは、監督の仕事ではないの。本来は別にこうやってボケーっと座って、はい、オッケーとか、はい、もう一回とか、もう終わってるの、監督の仕事は。本当は、そう、撮影にこぎつけるまでの、今の期間ね。脚本家用意する、スタッフ用意する、演者用意する、台本用意する、スポンサー用意する、シーンを選定するっていう打ち合わせ、打ち合わせ、打ち合わせ、ロケ班に行って、技術者とここのスタンドがこうなって、こうなって、こういう風に組み上げてって、バーってメモしていって、で、このシーンこういう風に撮ろうね。で、今度、どこどこのスタジオが空いてて、どういう絵が撮れますとか、ブワーってもう1年、2年かけてやって、もう現場はもう頭の中にもうシミュレートが終わってるからそれ通りにやるだけなのよ。で、今度はその撮影自体が終わっ、撮影中はだからスタッフと役者さんが本番なの。プレッシャーがかかるのはそっちなの。で、今度はその素材を集まってファイナルカットって言って映像の編集作業が大変なの。今度編集マンとこのシーンこういう風に味付けしてほしいとか、この色味がもっとこうとか、忙しいのは前半と後半なの。だから助監督がいないと回らない。作品が濁るとかそういうレベルじゃないの。ていうか助監督がいない監督とか結構シビアだよ。カメラの撮影のマニュアル設定はどう決めてるの？動画の話か写真の話かによって全然、あ、写真撮影か。マニュアルの設定はどう決めるのか。まず、場所を確認する。で、場所の広さ、幅。で、そのシチュエーション。どういうものをどういう表現でやるか。で、今度、スタンドインって言って、スタッフさんに立ってもらうの。被写体と同じ身長とモデルさんに立ってもらって、で、そこに照明をまず作り込んでいく。要は、奥行きの光の当て方、その奥行きに光を当てるのか、機材、照明が何発あるのか。で、フィルライト、テールライトとか、トップライトとか、バックライトっていうので、光を作っていく。で、カメラの三脚の、本当厳密に言うと、そのセットを再現して、その表を書くの。スタンド何本立てて、何個三脚立てて、カメラの距離がどれくらいでって。で、本番入ってもらう。で、今度本番の化粧のノリとか肌の色とか照明のライトの色とかを計算しながら色作りをしていくの。ホワイトバランスであったり、シャッタースピードであったり、手持ちでやるのかスタンド三脚立ててやるのか。もうだからマニュアル設定はどう決めてるのかっていうと、もう会話だよ。そのモデルさんにどういう表情をしてもらいたい、動く、例えば髪の毛が動くんだったらシャッタースピード上げないといけないし、動きが多いモデルさんだったらスピード上げていかないとブレるから、逆にブラしたいのかとか、だからシャッタースピード上げるんだったら今度ISOをどうするのか、露出をどうするのかとか、だからもうそれは感覚の、もうなんて言うんだろう、一概に言えるものじゃないよ。どういう写真を撮りたいのかっていう、何を表現したいのかっていう話だから。いやだからそのマニュアルでピッてピピってやってカメラの設定がカシャって切ったら終わりだからね。誰でも撮れるのでしょ。マニュアルボタン設定してて全部オートでやってもらえばいいんだから、ピピってやってピッてやってiPhone で撮るのと一緒だよ。だけど iPhone では出せない味っていうのはマニュアルにあるわけじゃん。iPhone には絶対できないことっていうのがあるわけよ。それを追いかけてるっていう感じだよね。コーヒー買ってくる。
あのマキロンのね話言いたいことがよくわかった。プロのカメラマンとアマチュアのカメラマンの圧倒的な差についてなんだけど、素人の人ってカメラの ISO 感度どうとか、露出がどう、照明がどう、スタジオがどう、要はカメラの技術が上がったら、いい写真が撮れると思い込んでるの。でしょ？コスプレ撮る写真の人もそう。だから三脚何使ってんのとか、ISO 感度どうとか、どういう設定撮ってるの、瞳オーカス使ってんのとか。違う。俺が考えるに、カメラのプロになれる人、上手い人っていうのは、被写体にどういう表情をさせるのかとか、被写体に、作品に何を作らせるかなの。だから俺が違和感を感じた。カメラの写真の設定のマニュアルどう決めてるのか、そこが重要なんじゃないの。要は美しく、女性のモデルさんだったら恋してる表情を撮ったりとか、だからカメラ撮影中にセックスするわけでしょ、恋人関係になるわけでしょ。だから篠山キッシンもアラーキーも訴えられてるわけじゃん。あれレイプだったんじゃねえかっつって魔法をかける作業なの、被写体との距離感なの。何を表現するのかっていう、彼女とどういう距離になるのかって、美しいものを撮るために。だからセックスですら、そのプロの写真が手段なの、いい作品を撮るための。だからそこが違う。だから望遠レンズでこんなんやってコスプレイヤー撮っても、誰が撮っても同じ写真になっちゃう。レイヤーが可愛いだけって、ただそれだけなの。本当にいい写真を撮るっていうのは、被写体にどういう表情をさせるのかっていう、俺はそういうもんだと思ってるね。そんなマニュアルとかなんてこう作るのなんか当たり前だから、誰だってできることだから。そうじゃなくて、その会話なんだよね、モデルさん、要は、被写体との会話なんだよね。自分を表現するための、自分の作品を表現するための会話なんだ。俺はそっちの方が重要だと思ってるね。下手なやつほど機材の話になる。要はギターどのギター使ってるのかじゃなくて、どういう誰が弾いてるのかとか、誰がプレイしてるのかだから、女の話に撮らせてくれって送りまくるしかないよ。だって人を撮らないと上手くなれないんだもん。そんな待ってるだけじゃ、風景撮ってろよじゃあ鉄道でも撮ってろよ。俺鉄道撮りたいわけじゃないんだよ、雲撮りたいわけじゃないんだよ。人を撮るの上手くなんないと監督として上手くなれないもん。違う？俺はだから自分の映画のためにすごい頑張ってるよ。人を撮れないやつが映画なんか撮れないよ、撮れるわけがないんだから。男性のマウスも撮りたいよ。女性だけじゃなくて男性にも声かけてるよ俺。だから男性のマウス撮ってるもん、たくさん。女性のマウスも撮ってるよ。モテないとダメだよね。例えば、例えばどうだろうな。
はめ通りもできねえやつが後なんかできるわけねえじゃん。バカだろ。はめ撮りもできねえやつが写真語るんじゃねえよ。いい作品撮るためだったらセックスすら武器だろ。そう思わない？バカありがとう。一生に残るいい写真、誰かを感動させる写真撮るためだったら、そんなお前チンコぐらい使うだろ。お前バカだろ。何にも変なこと言ってねえよ俺は。バカありがとう。相手によるっつうか、俺の言いたいことを理解してる人だったら理解できてると思うよ。手段の一つでしかないっていうことね。コンティコインありがとう。童貞じゃねえんだからよ。セックスぐらいでガタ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 抜かしてんじゃねえよ。セックスにそんな価値なんかねえよ。バカが。あくまでいい写真を撮るための手段だったら何だってやるって話だよ。バカがよ。童貞かよ。ほんと。だから嫌なんだよ、童貞は。解放はだから撮ったじゃん。だから解放は解放らしさを表現できたと思うよ。だから俺は被写体が持ってる一番いいところを撮りたいっていうのが俺の考え方だから、実際いい写真だったと思うけどね。まあ誰が何て言うか知らんけど。俺が撮りたいものを俺はただ撮るだけだよ。くだらない。くだらない。お前と話すことはないよ。レベルが低すぎる。
俺と同じレベルに立ってから質問しろ。あ、ツイキャスの皆さん、お茶爆よろしくお願いします。3分間投げられるんで、ぜひよろしくお願いします。くだらないっつってんの。忙しいんだよこっちは。お前らにアートなんかわかんないんだから。芸術語るんじゃねえよ、分かってねえやつは。俺をうなちゃんマンと比べるな。レオナルド・ダ・ヴィンチとかマイケル・ジャクソンとかジョン・レノンとかカート・コバーンだと思って。比べる相手間違えるなよ。何がレジェンドだよ。レジェンドでも何でもねえわ。アイワードツ、インスタ映えほどくだらないものはないでしょ。インスタ映えと一緒にしないで、俺の写真を。命かけてシャッター切ってんだから。可愛いお姉ちゃんのマウンティングと一緒にしないでくれよ。芸術でやってんだよこっちは。自己顕示欲満たすためにやってるわけじゃねえんだから。何がインスタ映えだよ。アートでも何でもねえ、あんなもん。芸術なめんなよ。にわかがガタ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 抜かしやがってよ。
和道さんに写真撮ってもらえるんなら和道さんに抱かれると抱かれるかもしれないっていう興奮感がお前いい写真になるんだよ。わかるか。和道さんに写真撮ってもらえるとき、私和道さんに恋しちゃうかもしれないっていうワクワク感からいい写真ができるんだよ。夢があるじゃないか。色気のないカメラマンは色気のある写真撮れないよ。俺は被写体選ぶから。俺は被写体選ぶから。いや撮られたいって言うんだったら誰でも撮るよ。俺は俺に撮ってもらいたいって言うんだったら誰でも撮るよ。俺から依頼したわけじゃねえよ。解放は解放が取ってほしいって言ったから取ってあげたんだよ。レベル低いなあお前は。罰当たりな野郎だな、おい。お前、俺のこと誰だと思ってんだよ。俺のこと何だと思ってんだよ。まあ俺がやりたいのはアートなのね。芸術をやりたいのね。俺はアーティストだから。だからそれが分かんない人は俺の作品を理解できないよ。大衆に向けて写真撮ってないから。分かる人だけ分かればいい。分からない人は分からない。分かる人だけ分かればいいの。くだらないことばっかり言ってるとくだらない人間になるから気をつけた方がいいよ。言葉は自分の言葉は自分の人間性を表してるからね。くだらないよ。
レベル低いよ。こんばんは。無理。君には俺の生き方できないよ。無理。何回シュラバックグッてきたと思ってんの。生ぬるい生き方してるんだから無理だよ。動画4本、シリーズは3本で、完結が3分でわかる生活保護の動画かな。トイレ行ってくるわ。レトロ地下鉄さん、私は観客席で楽しませていただくのを楽しみにお待ちしております。
ニンニさん、アイテム送ると運営が勝手にコメントつけて送るのかな。さつきさん残念です。ぜひワド監督撮影の和製ナタリー・ポートマンのポートレートを拝見したかったのですが。ニンニさん、今来た産業リスナーさん、何があったか簡単に説明よろしく。たつきさんはど監督が女生主に写真を撮らせてくれというラインを送りまくってる件について、さつきさんは取り目的であったことが判明いたしました。ニンニさん、誰がそんな噂立てたの。さつきさん、噂じゃなくて本人も認めましたよ。さっき、ニンニさん、ははははめとり。たつきさん、もともとは女生主の一人がバラしたんですけど。ニンニさんやったってことなの。さつきさん、当然ニンニさんにも撮影依頼の LINE は届いてますよね。パッチギさん、ニンニさんには届いてませんよ。ニンニさん遠いから無理だよ。天城府何回も送ってるし、リアル住所知ってるから。さつきさん、そこはぼかしてますけど、のんちゃんにバレるとえらいことになりますからね。パッチギさん、距離の問題じゃないよね。監督から取られると思う。
ニンニさん多いリプライ使ってないよ。レトロ地下鉄さん、それなら、ワド監督でなくてもたくさんポートレートはありますが、お見せすることはできかねます。ワド監督にお願いする時が来たなら、その時監督にはお見せいたします。ただいま。バッチギさんへ、自信あるんだね、ニンニは。
ありがとう。花火ありがとう。匿名さん花火ありがとう。サンキュー。全然荒らしてないよ。全然荒らしてないよ。自由に書いていいよ。知らない。わかんねえな、航空オンクーポン。何それ。あれからに、ああ、あれなんだっけ、片岡だっけ。来てない来てない。バスいらっしゃい。はい、いらっしゃい。ナンションゴンベイさん、お疲れ。仕事終わった。今遅くまでお疲れ様。ゆっくりしてってください。選手の休、選手にはね、休息に、休息も必要だから。お疲れ。スマホを通してポイント貯まる？自販機知らないかな？知らない。何それ？知らないね。コラボで上がって論破してやろうかと思った。腹立つよね、口だけのやつ見るとね。殺意湧くよね。バカは死ななきゃ治らないんだ。すごいね。達彦は連絡来ないね。腐ってないかね、大丈夫かね。達彦から連絡来ないよ。元気出してくれるといいけどね。
早く元気になってほしいよね。でも捨て頃出るって言ってるんでしょ、辰彦は。あ、参加するって言ってるみたいよ。大丈夫だと思うけど。あんだけね、強い勝ち方したわけだからね、みんな期待してるだろうし。
ロータスお疲れ。中西マンは元気でしょ。なんか結婚するって聞いたよ。結婚するって。中西マン大丈夫だと思うよ。ああ、空之助、久しぶり、こんにちは。かわいこちゃんはこっち。最近来なかったね、空之助。時間が合わなかったわ。ずいぶん夜更かしじゃん。こんばんは。忙しかったんだ。そっかそっか、まあ、まったりしてこう。お疲れお疲れ。忙しかったか。東京に来んだ。へえ。どれぐらい滞在すんの。まったりだね。まったりです今日は。1月ぐらい、1ヶ月ぐらいだ。結構滞在するんだね。髪色、そうそう、ひげとね、髪金髪にして、雰囲気変わったでしょ。こっからね、ブルーにしようかなと思ってんだよね。ブルー。
まだ薬剤買ってないけど。ブルーはやったことないかな。ブルーだね、マリンブルー。いいじゃん、似合いそうだけどね、空之助。でも今の髪の色もすごい似合うと思うよ。茶髪かわいいよ。ああ、そっかそっか、仕事でか。そっか、大変だね。いいよ、おやすみ、空之助。眠剤飲んだから寝る？うん、おやすみ。だけどな。ま
まったりだね。
こんばんは、久しぶり。最近配信始めたんだけど、延長チケットがもらったアイテムとしか交換できないとは。あ、そうだよ。自分で買えないよ、延長チケットは。ふわっちは。ツイキャスやった方がいいんじゃないの？だから、アイテムもらわないと延長できないんだ。だから、自分でやってみると色々わかるよね。閲覧集める苦しさとか、アイテムくださいって言ってる意味とか、見えないものが見えてくるよね。あ、配信者ってこんな感じでやってるんだって。結構ね、客観視するの難しいからね。やってみるといろいろ見えてくるものがあるでしょ。いや、痛感するでしょ。そうそうそう、やってみるとわかるよ。一筋縄じゃいかないの。そう考えるとね、大手配信者がいかに化け物なのかっていうのよくわかる。ボクシングやってみるとボクシングのチャンピオンの凄さがわかる。やってみないとわからない。いや、簡単にアイテムもらえないよ。お金だからね。支援していただくっていうのがいかにハードル高いか。
放送を見てもらうだけでも大変なわけじゃん。放送を見てもらったりとかコメント書いてもらうだけでも大変なのに。ましてやね、お金をいただくって相当だよね。よくよく考えるとおかしいよね。あ、キャスは3日だね、アイテム有効期限。こんばんは。お茶爆ありがとう。お茶爆ありがとう。サンキュー。はい、和骨。おお、和骨和骨、いらっしゃい。最近調子はどう？いい感じ？え、お茶爆50が選択できないってどういうこと？え、買えないってこと？ママか。ぼちぼちか。じゃあちょっと俺は作業、ぼちぼちやってる。そっかそっか。どうしようかな。作業枠に切り替えるか。作業枠どうやってやろうか
あ、スタンドがねえんだ。そうだ、スタンド忘れてきたんだよな。地道にコツコツやってる。なんでお茶パック投げらんないんだろう、ニンニは。前投げてなかった。え、お茶パックエラー出た？なんで？なんでだろう。なんだろう。ちょっとよくわかんないな。いや、お金もったいないじゃん、それ。お茶パック10は俺にお金入らないよ、1円も。エラーが出たんだ。なんだろう。どうしようかな。作業枠、ツイッターでやろうかな。ふわっちでやろうかな。どうしよう。コインはね、50個あれば大丈夫。ツイキャスのアイテム理解してない。お茶爆50とお茶爆100以外は俺にお金は入ってこない。コインは無料分で全然みんな50個投げてくれるから大丈夫だよ。大丈夫大丈夫。無料分で多分賄えると思うね。そうなんだよな、スマホ忘れてきたんだよな。どうしようかな。スマホスタンドすらねえかんな。どうやって配信やろう。
困ったな。どうやってやろうかな。一回ちょっとツイキャスの方を落としますね。一回ツイキャスの方を落として作業をして、あ、カメラが入らないか、参ったな。どうやってやろう。ちょっと待って、今考える。配信機材忘れてきちゃって参ったな。どうしよう。どうしようかな。内容忘れるとか、スタンドと iPod と魚眼レンズ全部配信セット一式忘れてきちゃったんだよ。もう寝ぼけて疲れてたから今家にないんだよ。だから携帯配信するセット忘れてきちゃったんだよ。物をよくなくすんだよ。空っぽだ。ないわ。参ったな。いや、一式丸々忘れてる。遠いね、結構。結構遠い。参った、参った。お茶爆ありがとう。サンキュー。どうすっかな。パソコンで作業するにもパソコン切っちゃったら作業ができないから、どうしよう。入ったな。髪染めたね。金髪だね。ヒゲと髪の毛金髪にしたかな。今マッキンキンだね。ロードワーク配信もできないんだよね。そうなんだよ。マジで困っちゃったんだよね。ヒゲも金だね。こっからブルーにするけど。いや、参ったな。どうすっかな。相手さん、まあ相手の家にあるかどうかをまず確認して、で連絡取って、あのお手すきの時に伺うしかないね。それ以外ないでしょ。入ったな。俺が起きたの夜だから、まあさっき連絡送ったけど、まあ多分起きたら返してくれると思うよ。まあできれば早めに取りに行って、まあ、あるかないかだね。ダメだね、やっぱ頭回ってないと忘れちゃうよね。
花火ありがとう。ポンポンさんありがとう。ケーキありがとう。クラッカーありがとう。ボンボンさんありがとう。眉毛と下のここでしょ、ひげはやらないかな。それはいいや、それはやらない。あれもしかして、え、もしかして、もしかして、え、バッテリーも忘れた。うわ、バッテリーと配線も忘れてるかもしんない。充電どうやってやんだ、嘘だろ。うわ、俺バッテリーと配線も忘れてるじゃん多分。キャス君ありがとう。匿名さん、やば、配信一式充電器すら忘れてるわ、やば、どうしよう、何にもできねえじゃん。なんでこんな忘れ物してんだ、バカすぎるだろ俺。ええこんなに忘れてんの。はいはい、うん、あ、ありがとう。お茶爆あと15分後かな。ありがとう。配線はあったわ。なんでスマホ忘れたんだろう、バカすぎるよな。できれば今日取り行かないと。ジャックダニエル飲みたいの、飲めばいいじゃん、コンビニで売ってるよ。
キャスはアクションだけの花火で、お金は入らないね。キャスでお金入るのはお茶爆50とお茶爆100だけ。還元率がキャスは高いんだよね。バターレーズン、バターレーズンクッキーだね。130円ぐらいかな、ファミリーマート。メトロさんありがとう。アイテムありがとう。おー、カズンさんいらっしゃい。お疲れ様です。
え？お前負けんなよ絶対って。対戦相手あのカズさん、あの敵サイドなんですけど大丈夫ですか、その発言。それ大丈夫なんですか。くっそ受けるんだけど。あのごめんなさい、あの相手サイドなんですけど大丈夫ですか、それ。だ大丈夫その発言。気持ちは嬉しいんですけど、カズさん、あの敵セコンドですけど大丈夫。くっそ笑うわ。いいんすか、自分の教えてる選手勝たせなくて。いやめっちゃウケるんすけど、渾身の体張ったギャグでしょ。頑張ってますよ。ありがとうございます。絶対負けんなよっつって。わかんない、敵のことは。なんすか否定って。何も否定してないですけど。僕はリスナーさんに報いたいっていうよりも勝ちたいっすね、とにかく。居酒屋にいたんだ、酒飲んでんだ。まあいいんだ、酒飲もうがタバコ吸おうが、やることはぶん殴り合いだからね。まあ勝つも負けるもね、努力したきゃ努力すりゃいいし、努力したくなきゃしなきゃいいし、強いやつが勝つってだけだからね。どうなるのか。俺は勝ちたいよ。でも俺がさ、ロードワーク30分切るか切らないかで5キロ走ってるのに、みやびくんさすがだよね。23分で5キロ走るからね。信号待ち込みで。すごくない ?7 分も負けてんだよ。何調子こくって。うぜえんだけど、お前。俺は俺だよ。あ、いや、肺活量には間違いなく影響あるよ。あの、息が入ってこない。要は。肺がボロボロになってて、それは間違いなく影響ある。要は深い呼吸ができないね。呼吸が浅くなる。間違いなく悪い。てめえにとやかく言われることじゃねえから、俺とカズさんの問題だから。てめえには何の関係もねえことだから。お、お茶爆タイムです。お茶爆よろしくお願いします。ツイキャスの皆さん、お茶爆投げられるかな。残り2分30秒間だけお茶爆50、お茶爆100投げれるんで、
もしよかったら、なんかバグが出てるって言われたんで、報告してもらいたいですね。投げられるかどうか。縦社会の人間俺嫌いだから。お前には関係ねえよ、バーが。関わってくんじゃねえよ。猿じゃねえんだからよ。強にいらば強に従えよ。ダメかな、やっぱお茶爆エラー出る。お茶爆50、お茶爆100。あー来た、ありがとう。ミノムシさん、お茶爆50ありがとう。サンキュー、ありがとうございます。お茶爆50ありがとう。来た来た、できたできた、オッケーオッケー、ありがとうね。ミノムシさんできるよね、大丈夫だよね。よかった。うるせえな、人の交友関係に口出すんじゃねえよ。お前には何の関係もねえから。繰り返すけど、お前には何の関係もねえから。俺とつるみあったっけ、お前。何もねえだろ。出しゃばんじゃねえよ。うるせえな、人の交友関係に口出すんじゃねえよ。気持ち悪い。好きにやればいいだろ。応援したいやつ応援すればいいんだから。な、自由だろ、人の。みんなそれぞれが正しいと思ってることやってんだから、ほっとけよ。あ、そうなんだ。買っておかないとダメなんじゃん、もともと。で、3分間しか投げられないから。嫌がらせでしょ。嫌がらせで、嫌がらせ。人の交友関係ぶち壊そうとしてんだよ。
お前が無礼だよ。自分のコメント見返してみろよ。お前の行動や発言の方が無礼だよ。暇なんだろうね。いいのいいの、ニンニク構わなくて。何言っても分かんないやつって世の中にいるんだよ。分かる人に分かればいい。俺はこういう下品なやつとは関わりたくない。俺にとってはこいつと会うこともなければ、すれ違うこともなければ、一生仕事することないわけだから、俺にとっては関係ない。俺は自分の目的の達成のために努力してるわけであって、
お茶爆ありがとアイテムもろくにしない人が偉そうにパンチラインだな パンチラインでしょそれいいね今の。まあそうなるわな。アイテムも投げねえやつがでかい面すんじゃねえよっていう。ほんとそれだよ。なんも言えねえ。全然普通に礼儀のある人には礼儀正しく対応したいとは思ってるけどね。無礼なやつは無礼でいいんだよ。
いいね、ありがとう。パーテーパーナティアン、ありがとう。コメント嵐になってないよ、全然自由に書いていいよ。自由にやりな。最終章さん、ありがとう。最終章さん、花火ありがとう。ありがとうございます。ありがとう。ぬすっとたけだけしいっていう言葉を俺は連想するんだよね。ぬすっとたけだけしいってこういうことなんだなって。日本語は分かんないんだよ。今日ロードワークだね。そうだね、やらないと、毎日やらないとね。言論統制とか笑わせるなよ。本当に言いたいこと言うのが言論だと思うなよ。お前はただこねてるだけだろ。何が言論統制だよ。バカじゃねえの。誰もお前の言論なんか統制してねえわ。まず言論すらできてないだろ。笑わせんなよ本当に。黙れも何もないだろう。俺の枠なんだから。
だったらお前が黙れよ。あ、そうだ、配信機材ないからロードワーク配信できねえじゃん。そうだ、忘れてたわ。まあでもやんないとな。これでやるか。まあでも走んないといけないからちょっと画質悪いけど、これでやるか、携帯の方で。そうだ、忘れてたわ。いや別にいい、嫌がってないよ、ニンニン。自由にやりなって言ってんの。自由にやりな。俺は嫌がってないから。言いたいことはいいな。
いや、外配信できない。この機材だと。機材が、スマホを持ってなくて配信できますかみたいな。そんな感じになっちゃうよ。こんにちは。トレーニング明け方だね、いつも。あったかくなってから走ってるね、太陽出てから。友チョコありがとう。あ、トレーニングが順調かって。あ、頑張ってるよ、頑張ってる頑張ってる。ごめんごめん、読み間違えちゃった、目悪くて。延長チケットありがとうね。うん、いや、これ3つ揃うと延長チケットになるから助かる。ありがとう。程よくね、そうね、うん、マイペースにやるよ。ありがとう。あ、5個揃うとなんだ。3個だと思ってた。5個か。ありがとう。そうなんだ、今病気なんだね。うん、頑張るね、うん、ありがとうチョコ、ありがとう、ありがとう。はいよ、じゃあね。
メガホンありがとう。ウェイクアップっていう曲、誰の曲だろう。仮面ライダー、仮面ライダーブラック RX ね、子供の頃あの曲かっこいいなと思ってすげえ好きだったね、仮面ライダーブラック RX の曲だね。
配信してるから機材増やしたくないんだよ。本当は iPod つけてさ、音楽聴きながら走りたいんだけど、物が重くなると走れなくなっちゃうから。ダメだ、調子悪いな。
エロいな。病気だろもう病気病気病気。壊れてんでしょう多分。疲れたな。喋ってないのに疲れたわ。嫌な疲れ方しちゃった。非常に疲れたよ。まということで皆さんお疲れ様でした。ありがとうございました。終わりにします。お疲れ様です。ありがとうございました。
Time.